アが閉まります。ご注意ください。次は伊豆長岡です。お客様にお願いいたします。携帯電話が音の出ないようマナーモードに設定の上、下がご利用ください。また、夏季や冬にご利用いただき、皆様がご協力いただきますよう、車内マナーにご提供お願いします。Please stop in 伊豆長岡。Well, on the train, please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone.伊豆長岡です。ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は修善寺行きです。次は田町です。車内で不審なもの、持ち主のわからないものを見かけたときは、手を触れ